はい、今回ですね、まあ、前回の続きでまた今回、はい、あの浜北ゴルフガーデンさんの方で、撮影させてもらってるんですけど、今回は、まあ、ショートコースなんで、アミちゃんがそののスコア、上がったスコア分だけ自分が、はい、質問させてもらおうかなと思うんですけど、はい、どうでしょうか。頑張ります。いい質問ないように。はい、手前。ちなみに何番で打ちますか。7番アイアンです。7番アイアンで。ありがとうございます。バチッと乗せちゃってください。届きますか。お、あ、登ってる。お、あ、下りましたね。全然大丈夫です。危ない。質問できる。はい、はい、先ほどですね、パー3のところ4打で上がったということで、はい、質問1回したいと思います、はい、質問なんですけど、好きな YouTuber、 まあもし YouTuber じゃなくてジャンルでもいいです。なんかこういうジャンルが好きとか。ジャンルだったらメイク系とか。メイク系、女性 YouTuber は結構見てます。ファッション系とかも結構参考にさせてもらったりとかはします。他にいます。他はももちです。ももちっていう女性の YouTuber さんいるんですけど。メイク系、メイク系もやりますし、あとファッション系が主に結構発信されてる方で、めちゃくちゃ参考にさせてもらってます。確かにおしゃれなんで。いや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 。お、うまい。え、これ入る。お、あ、入らなかった。ナイス、よかったです。今本当に入ったかと思った。もう入った瞬間に何質問しようかなって今一瞬。どういうこと、よくわかんないね。すいません、こういう本当に独り言が多いんで最近。私も多いです。いつもバイトの時に独り言言っちゃいます。でも独り言ということで確認してるんですよ、自分の中で。ああ、でもそうですよね。そのなんか自分の中でこう独り言って確認しながら、あ、これやんなきゃなーが、はい、なんか最近だんだん独り言じゃなくて誰かに話しかけてるような感じになっちゃってて。めちゃくちゃこれちょっとカメラだと分かりづらいんですけど、めっちゃ下りのうねうね。あ、すごい。あ、下る。あんな行く？これやばくない？下りますね。これやばいって、すごい。これ行きましょう。同じように流れてっちゃいますよこれ。あ、本当に転がってっちゃう。あ、いや、でもこっちの方お上手。全然止まって、止まって、え、止まらない。転がる。これどうしますか。お、ナイスです。入りました。ということで、5回、はい、打ちました。あ、惜しかった。ということで2回質問できます。2回質問します。質問なんですけど、好きな食べ物なんですか。好きな食べ物は今旬のイチゴです。イチゴ旬ですか。今一番美味しい時期ですよね。なんかイチゴ狩りとか、は
はい、やってますよね。はい、いちご好きです。果物めちゃくちゃ好きです。ちなみに土屋さんの好きな食べ物ですか？好きな食べ物はあのケーキ。甘いもの好きなんですね。大好きですね。本当にケーキ、モンブランが一番、モンブランが好きなんです。あ、美味しいです。めっちゃ好きなんで、もう本当に今いろいろとちょっと探してます。美味しいモンブラン。モンブラン美味しいです。今日ケーキ屋さん朝行って買ってきました。マジですか？はい。ちなみに何の？ベルエキップっていうお店なんですよ。スイートベンっていうお店があって、はい、そのお店が移転してベルエキップっていうお店になったんですけど、行こう。ぜひ。お店の方ですか？お店の宣伝。あ、いやいやいや、すごい宣伝していただいてるけど。宣伝ではないです。じゃあ2つ目、はい、質問2つ目、一番今欲しいものは？欲しいもの、金額関係なしですか？金額関係なしです。一人暮らしができるぐらいの大きなお家です。確かに。お家が欲しいです。お家、もう本当に一軒家。あ、一軒家欲しいですね。おお。ワンルームじゃダメ。ワンルームじゃダメ。足りないです。でも一人暮らししたいんで、お家が欲しいです。一軒家じゃなくても。一軒家じゃなくても、まずは一人暮らししたい。できるお部屋が欲しいです。あ、お家ということで。お家欲しいです。僕もお家欲しいです。マイホームが欲しい。ありがとうございます。すいませんね、なんか MC 下手くそなんで。まだ早速3ホール目いきます。はい、頑張ります。はい、OKOK、やっぱ手前からの方が絶対いいんで、はい、ナイスです。 OK、 止まれ。ダメですね、下ってちゃいます。重たい。あ、惜しい。めっちゃ惜しかった今。はい、ナイス。入りました。お肉派か魚派か派。魚か派。魚派か。魚派か。難しい。お肉派です。お肉派ですか。はい。焼肉屋でバイトしてるぐらいなので。お、言ってた、そういえば。焼肉です。ちなみに好きな部位とか。好きな部位。ハラミか、せせりです。せせり、鳥の首です。ああ、あ、違うとこ行ってた。千枚と思っちゃった。千枚大好きで。せせりね、確かに。カルビとか油のロースとか。油多いと食べれないです。ロースは少ないですけど。あ、トングでグリップの練習しちゃうかもしれない。あ、グリップ。どういうこと？はい、あ、はい、すいません。はい、じゃあ本日ですね、3ホール、はい、アミちゃんにいろいろ質問したと思うんですけど、はい、すいません、MC が悪いんで、ちょっとなかなかそんなとこ聞くっていうのを聞いてばかり聞いちゃったんで、いやいやいや、まあ、なんかこう、質問とかあれば、コメント欄に書いてもらったり、ぜひ、してもらって、それをまた質問したいと思うんで、じゃあ今日もありがとうございました。ありがとうございました。